はい、皆さんこんにちは、よしきです。今日の動画は1年半ぶりにヒーリーに挑戦する。めちゃ怖い。ということで、新企画挑戦シリーズっていうのをね、今度からやっていきたいなと思います。まあ、体操の技に限らず、まあ、今できないことだったりとかできてたけど、まあ、やるのが怖いことに向けて挑戦するっていう趣旨の企画になります。と言いましても、めっちゃ怖いし、怖い怖いの一言ですね。ちなみにヒーリーが何かってわからない人もいると思うので、軽く説明をしたいと思います。ヒーリーとは平行棒の D 難度の技になります。オリンピックに出ている選手の多くが使っている技であり、高難度かつ繊細な技になります。ヒーリーは片手倒立になりながら1回ひねって平行棒を再び持つという技であり、その技の特性上、突き指や指の骨折など頻繁に起こりやすい危険な技でもあります。それでは早速行ってみます。はい、それでは早速やっていくんですけど、やっぱりね、引退ぶりにやるのでなかなか怖いということで、ちょっとね、順序を組んで練習していきたいなと思います。見てください、体操教室で使ってる平行棒は木です。もうほぼ木です。みんなの知ってる平行棒じゃありません。ここでの体操教室での平行棒の使い方は逆上がりです。これが真の平行棒の使い方になっております。そんなことはどうでもよくて、早速やっていきます。いけるんじゃないでしょうか。イメージは完璧。まあ、現役の頃もあんまりこういう練習しなかったんですけど、覚えたての時はしました。はい、次は台でやっていきたいと思います。本当にヒーリー練習したての頃にやってたような練習ですね。まあ、怖いんでね、台結構グラグラするからやりづらいんですけど、まあ、怖さには勝てんということでいきます。結構グラグラする。いけんじゃない？なんかちょっとこう腰折れたけど、いけそうっす。行くときやっぱめちゃくちゃなんか覚悟決めんと、中途半端な覚悟で行ったら無理っすね。もう覚悟決めて行くしかないっす。もう行ってみましょう。はい、それじゃあまあサクッとですけどね、アップも済んだということでヒーリーやっていきたいなと思います。まあ、安全上のためパッドを用意しております。かかとが割れたらちょっと痛いんで気をつけながら行きます。まずは最初はヒーリーのアーム向きをやりたいなと思います。やっぱりどんな感じでこう食ってくるか分かんないと怖いんで、最初から手つきに行ったら指スキルするかもしれないから、こうアーム向けていきたいと思います。よし、
いいんじゃない今の。今入った気がするよ。今ドンドンってこれた気がするんで、ちょっと左打ったけどいけそう。行ってみます。やってみよう。ちょっと息整えて次いきます。はい、それじゃあついに現役引退ぶりにヒーリー挑戦します。よっしゃ、一発で成功きました。結構スピード速かったですよね。悪くなかったかなって思います。一般人としては一般人代表ですから。はい、よっしゃ。ということで、今回の挑戦企画ヒーリーを成功させることができました。いやー、ぶっちゃけ1年半ぶりにしたら、まあ、割とそこそこできたかなっていう感じでしたね。怖かったですけど、やっぱり、まあ、現役の時も苦手ではなかったんで、まあ、うまくね、感覚が残っててよかったなと思います。まあ、一発目挑戦企画にしてはまあちょうどいい難度だったんじゃないかなと思います。それでは次の挑戦でまた会いましょう。バイバイ。